皆さん、明けましておめでとうございます。先ほど司会者の久保田さんの方からパンフレットと五木ちゃんのシールの話がありましたが、これは村長さんが依頼されたのではなくて、私の方からですね、お願いをして、今日参加の皆さんにお配りしたいので、ぜひくださいと言いましたところ、快く引き入れていただきました。まあ、その前段としては、もうそろそろ村長さんにもこの会に来ていただけるんだけど、まあ、すぐは無理でしょうねと。で、その代わりと言っちゃなんですけど、パンフレットとシールをくださいと。あ、よろしいですということで、今、お手元に配っている次第です。で、パンフレットにつきましてはですね、今までとはだいぶ変わってましてですね、村の、まあ、観光協会を中心としていろんな活動をやっている方々が知恵を集めて、で、まあ、宝物を探してですね、それをこういう形で、まとめた、まあ、今まで、五木にはなかった新しいタイプのパンフレットということで、まあ、お願いをしたわけです。で、まあ、ささやかな動きではありますけれども、徐々にですね、かつてなかったようなものが動き始めているということの一つの、まあ、証拠といいますか、成果と受け止めていただければありがたいと思います。で、五木の再生の問題なんですけれども、私たちは4年前からですね、住民による公共、事業地域、復興再生プロジェクトというのを立ち上げまして、まあ、当面のターゲットは五木村だということでですね、で、つかず離れず、まあ、大体定期的に何回か村長さんにお願いをして、まあ、状況を聞いたり、我々はできることがなあればおっしゃってくださいということでお付き合いをしてきました。で、その中の一つが、まあ、五木の全校調査もあったわけですね。で、当初はですね、全校調査についてそのあまり反応はなかったんですけれども、この間いろいろお話を聞いておりますと、全面的ではございませんが、私たちが、まあ、こういうことをやったらどうかというようなことをですね、まあ、言い続けてまいりましたけれども、その一部が徐々に、再生の計画の中に組み込まれてきつつあるということが分かってまいりました。で、当面五木村が重点を置いてますのは河川敷となる予定であったところですね、先ほどの伊丹先生の基調報告にもありましたけれども、使おうと。で、国交省と交渉してですね、まあ、大体7年ぐらいは水没はせんだろうと、その間は、まあ、法律さえ守ってもらえればどうぞお使いくださいということになったわけですね。で、そこでは五木のですね、公園整備という形で3つのゾーンを設けまして、旧中学校跡地はですね、健康スポーツゾーンということで、お年寄りを中心としたスポーツで健康増進しようということがですね、進められてまして、多分今年度中ぐらいにはですね、完成をすると。で、真ん中の中洲にあたる部分ですね、五木小川との合流点のところですけれども、そこは観光農園、すでに焼き畑でそばを栽培したりしていますけれども、これを定着させると。で、学校のすぐ下のですね、ところについてはオートキャンプ場等ですね、旅行者が利用できるようなものを作ろうという形で、物事が進んでおります。で、目標は平成28年度ということで、進められています。で、これはまあ多分ご存知の方も多いと思いますけれども、もう一つですね、新しい、まあ、私たちの提案もちょっと入っているのかなと思うのがですね、エコタウン、スマートエコタウンという事業をですね、取り入れまして、これについては昨日たまたま別件で、県のですね、エネルギー政策課の方と話をしたときに、どうもそのエネルギー政策課の方もちょっと肩入れをしてくれているようで、グーメギという谷があります。その奥から水を引っ張って小水力発電をします。で、今年度中に計画さって確定をしまして、来年度から事業が開始されると。まあ、画期的な仕事だと思います。で、もう一つはですね、まあ、山の村ですから木材を使ってもっとこう活用しようと。で、公共施設についてはその木材を使いましょうという、まあ、大きな流れなんですが、その一環としてですね、温泉センターがありますね。で、今重油を燃やしているわけですけれども、7割ぐらいをですね、木で、温めたりと、木質ボイラーですね。で、これを取り入れると。
からもう一つはですね、水にちなんで申しますと、なんかミネラルウォーターをですね、作って売るということもこれから始めようということですね。まあ、これは、まあ、新しい試みでありますけれども、ささやかながら雇用を拡大したいということの表れなんですね。まあ、そういうことが徐々に進められております。でもう一つ最後に申しますが、ここには五木村にはですね、再生総合行政審議会というのがあるそうです。で行政 の、まあ、幹部から議員さんを含めてですね、その審議会のメンバーが昨年の10月か11月だったと思いますが、国の選出の国会議員ですね、これを通じて国交省と、総務省にですね、要請に行っているわけです。その中で2つ重要だと思われるポイントがありまして、まあ、基金をですね、和田村長さんは会うたびに自由に使える基金が欲しいとおっしゃっているわけですが、このことについては県が具体的な、方策を出せば国は検討しますと。でも言い換えれば県は何もしてないということですね。でもう一つはですね、総務省、これは今阿蘇の方の坂本哲氏、議員さんが副大臣やってらっしゃってですね、その方の発言としてですね、五木の再選についてはですね、五木支援だけではなくてですね、より広く、まあ、地域は限定されるけれども、そういう公共事業が中心になった地域のですね、支援策をまあ、基礎づける、まあ、法制度の検討も必要だという発言をされているようです。で安倍首相がですね、ダム中止特措をやらんといったことと矛盾するんですけれども、そういう発言もあったと。まあ、それについては私はちょっと注目しているわけですが、まあ、そういう点でその特別措置法をですね、全く潰れてしまったというわけではなさそうですね。ですから我々も、まあ、皆さんも一緒になってですね、五木を支援しつつ全国に広げられるような制度をですね、共に頑張って作っていきたいというふうに思っております。以上です。